どうも皆さんこんにちは、ケンです。今回紹介するのはユニフレームさんから発売されたレボボールという商品です。このレボボール一体何なのかというと、今僕の後ろにタープがあるんですけど、このタープにこのレボボールを設置することで、じゃん、このようになります。これちょっとね、画面上ではよく何なのかよくわかんないと思うんですけど、タープの下に壁をつけました。その壁の、紹介です。今回はこのレボボールという商品はタープの面積すべてを居住空間にすることができるんで、さっき僕が持ってたこのぐらいの小ささなんですけども、タープの面積すべてを居住空間にできるという商品でございます。ということで、このレボボールを今から詳しく説明していくんですけれども、まずはこのレボボールの特徴をさらっと紹介します。このユニフレームのレボタープとレボボールは商品内容が複雑です。補足説明を概要欄とコメント欄に書いているので、気になる方はチェックしてください。このレボボールの特徴は、1つ、タープのポールに付け加えるだけなので、ボール自体は簡単に設置可能です。2つ、壁は横の2箇所以外は全て開け切ることができ、開放感が抜群にいい空間になります。3つ、各所に網戸がついており、虫の侵入を防ぎつつ結露対策にもなります。4つ、ボールはただの壁ではなく、各部に通気口や窓、そしてスカートまでついている、かなり高スペックな商品です。真夏から真冬まで使うことができます。このレボボールの唯一のウィークポイントは、ポールやペグなどは付属していないので別途用意する必要があります。まずユニフレームのレボタープを設営するのに、180センチのポールが2本と120センチのポールが4本、ペグが8本、そこにレボボールを設営するのに最低でもペグが10本必要です。キャンプを始めたばかりの方がいきなりレボタープとレボボールを買って、ポールやペグなどを買うのはなかなか難しいかと思いますが、もうすでにペグやポールを数本持っている方からすると、余計な付属品がついていないので、ありがたいキャンプ道具かなと思います。今回使用するポールはユニフレーム推奨のポール、レボール180を、ペグはアマゾンの安いやつを使用しました。このレボタープとウォールの収納袋の中には、ポール専用の収納袋が付属しています。ポールの先端が突き刺さり破れないように簡単ですが補強されています。早速ですが、まずレボタープを設置します。タープを設置するのに、180センチのポールが2本と120センチのポールが4本、ペグが8本必要です。では早速このタープにウォールを設置していきます。タープ設営に使った4本のポールにウォールをはめていくだけなので、めちゃくちゃ簡単です。4本のポールにはめ込んだ後、ペグ打ちできる場所にペグを打てば完成です。ということで、ユニフレームのレボボールを詳しく見ていきましょう。本当はですね、いつもの僕のスタイル、撮って後でアフレコをしようかなと思ったんですけど、このレボボール形が特殊すぎて、かつちょっと前例がないようなテントと言いますか、タープと言いますか、なんでちょっとね、アフレコでやってもちょっと伝わんないんですよね。なんでこうやって今回は、映像を映しながら、そして喋りながら、ちょっと解説していきたいと思います。ちょっとね、ドアを開けるシーンだけ、お見せしたと思うんですけれども、あのですね、ドアこれ全て開け切っております。こんな感じでございます。ドドン、もうですね、タープの面積全部がもう壁になっていてっていう感じですね。でこっちとここ、この両サイドですねだけちょっと、巻き上げることはできないんですけれども、まあ一応こんな感じになっております。ここですね、こことここは、巻き上げることができます。で真ん中にね、このまあいわゆる柱っていうのかな、柱は今ありますけど、こ別になんかどっかこんな感じで取っちゃってもいいんで、そうするとこんな感じで、ね、あっちのあの柱もね、普通にもうこれだけなんで、あのチャックがついてるだけの、ファスナーがあるだけのやつなんで、別にあってもなくてもどっか一緒にここら辺にこう固定しとけばいいかなと思います。うん、まあここまでね巻き上げるのであれば、両方巻き上げるのであれば、こうやってねここら辺にこう固定しといてもいいかなと思います。いやすごいですね、あのタープに壁をつけるっていう発想が面白いなと思いました。ですね、ここは、お見せした通り網戸がありますね。ここ網戸と、壁っていう風に独立しておりまして、網戸だけにすることもできます。でここですね、こっちがここもですね、網戸と、壁っていう風に独立しております。大変広い空間でですね、タープの本当高さ、いっぱいいっぱいが、居住スペースになっておりますので、こんな感じでですね、あんまりこう無駄なく、まあ、無駄なくと言いますか、まあ、もちろんこのぐらいのたわみはありますけれども、
うん、タープの下にあるんで、まあ、いわゆる普通の、ドーム型のテントとかよりかは全然、高い室内となっております。でですね、まだまだありますよ。ここですね、こうやってね取れるんですよ。これ取っちゃうとこうやってねフックになって取っていくとなんと、通気口になっております。なんでですね、まあ、室内で調理したりとかするときにはその、蒸発した水蒸気とかっていうのもこのメッシュの部分から外に逃がすことができるので、こうやってディディン、こうですね、あ、ここで固定できますね。こんな感じで、こんな感じですかね。すごいですねこれ。正直最初僕サイトとか見た時にこの商品一体何なのか、ユニフレームさんのホームページは情報が少なすぎて買うまでわからんかったんですよね。けど開けてみたら、まあ、こんな商品でした。びっくりです。ですね、他なんか言うことあるかな。まあ、ぶっちゃけタープに、引っ付けるだけなんで、こんな感じでね、タープありますよね。で、ここタープのここに、穴があると思うんですけど、このタープの下ですね、タープの下に間にこれを取り付ける感じでございます。もう本当に入れるだけで、あのシュポって上からはめ込むだけなので、1点、2点、3点、4点、5点、6点、この6本のポールに、差し込むだけなので、タープさえ立ててしまえばこのウォール自体を設置するのはもうめちゃくちゃ簡単でございます。で、設置した後、ペグを打ち込むだけなんでめっちゃ簡単ですね。で、全部に、スカートがついております。うん、スカートですね。素晴らしい。こんな巨大な空間で素晴らしいですね。ですねいつものスタイルでね作れなくてちょっと複雑すぎてね、素晴らしいですね。あ、そうですね、ここはなぜか、はい、こんな感じでございます。中をもうちょっと詳しく見ていきましょうか。もう中本当こんな感じですね、タープの下にいる感じでございまする。広いまあ2人かな。でも言ってコットが1、2っていう感じかな。いや、素晴らしいですねこれ。この居住空間のスペースをいわゆるテントで、実現再現するのであれば相当重い10キロ近いテントが必要になってくるかなと思うんですけど、まあ、素材にもよるけどね。まあタープとこのウォールセットだけでねこの居住空間を、作ることができるっていうのはマジでちょっと素晴らしいですね。ちょっといろいろと閉めたりしてから閉めた状態で見てみるっていうのもやってみましょうか。特にね、こういったドアの部分とかは癖のあるものではないのでこんな感じですぐに閉められます。 OK、 そうですね、花粉症がちょっとやばいです。これをねいつもの動画形式で動画にするのはねちょっと難しかったですね。複雑すぎてここのこの部分がこうなっていてとか言わなきゃいけないんで、あ、こんな感じですね。あ、そうそう、これはほらこっちだけこうやってめくることができるっていう感じですね。よいしょ、こんな感じですね。これ今ちょっとふわーんってなってますけど、外側からまくることができます。反対側も全く同じ、こちら側と全く同じものがついてます。ここも、今は開いてますけれども閉めることができますね。こうですね、網戸、こんな感じでございます。素晴らしいですね。あ、ここにメッシュのポケットがついてますね。上じゃなくて中間ぐらいにあるのがいいですね。下じゃなくてあの中間ぐらいにあるのがいいですね。反対側にもあります。左右対称っていうか、まあ左右対称でなテントですね。素晴らしいですねなんかうわキャンプして今日ね撮影のためだけに来たんですけどこれめちゃくちゃキャンプしたくなるな。
じゃランタンフック、ここさっきはね、これを取ったフックを取ったとこなんですけど、まあ、この辺とかにランタンフックとかいくらでも設置できますね。すごい。あ、シームテープ、なんか室内のこの上の部分だけ、ここら辺ですね、しっかりとシームテープ加工が施されております。確かにね、ここはちょっと水がね、壁のとこやから、まあ、ここですね、だからここの部分、テントのここの部分ですねにはしっかりと、シームテープ加工が施されております。けどこのファスナーの部分とかね、もちろんないんですけども、この上の部分はシームテープ加工が全体的にされていますね。ここの部分はシームテープは貼られておりません。まあ確かにね、ここは雨は絶対当たらないんで、タープの下なんでね、シームテープはいらないと思います。いや、素晴らしいですねユニフレームすげえ、なんか久しぶりにちょっと興奮してます。すげえな、ユニフレーム。ですね、注意点がいくつかあります。ポールがですね、180センチのポールがこことこれですね、180センチです。そして120センチのポールがこことここ、そして反対側にも、2本あるんで合計で4本ですね。180センチのポールが1本、2本、120センチのポールが1本、2本、3本、4本でございます。合計で6本のポールが必要です。今回使ったポールっていうのは全てユニフレームの純正、推奨されているポールを、使用しました。180センチと120センチっていうのが、推奨されている高さです、なんでお持ちのポールで、設置する場合は、まあ、例えば120センチできないとか、一番高いやつが、一番高い部分が120センチしかないとかだったら、いびつな形になってしまうので、一番高いところは180センチ、まあ、プラマイ5センチとか10センチぐらいだったら多分いけると思うんですけど、低いのは120センチぐらいじゃないと、低いポールの部分は120センチぐらいじゃないと、ちょっといびつな形になってしまうので、まあ、180センチ、120センチ、60センチのポールを3つつなげたり2つつなげたりとかいう感じでございます。今僕がこの設置しているこの状態で必要なペグの数なんですけど、何本使ったのかな結構使ってますね。1、2、3、4、そもそもタープを設置するのに、8本のペグが必要でございます。でこのウォールのこうやってね、こことか、ここ一応ね真ん中部分にもペグを刺す部分があるんですけど、がですね 1、2、3、 何本必要4、5、6、7、8、9、10、10本かな、10本必要だから18本ですね。この状態にするのにペグは18本必要です。結構な数のペグが必要なので、その点注意してください。実はこの、レボシリーズなんですけど、まだまだ変身することができます。このドアなんですけれども、こうやってちょっとドアを広げてあげると、ここにですね、このポールを通す穴があります。なんでね、もう2本ポールを使用すれば、はい、ということでポールを2本使って、屋根を作りました。こんな感じになります。先ほども言いましたけれども、こちら側も同じような感じにすることができます。繰り返しになりますけれども、最低限必要なポールの数は、6本ですね。でこの屋根を作るのであれば、こちら側だけだったらもう2本必要ですし、あちら側も作るのであればもう2本必要なんで、まあ、10本ですね。この今は、今あちら側は閉めてるんで、8本のポールを全部で使っております。このレボウォールなんですけど、このレボタープの形に合わせて作られているので、他のメーカーさんのタープではできないですね。ちょっとこれ見てもらったら分かると思うんですけど、タープがですね、結構いびつな形をしております。こんな感じで、この真ん中が、真ん中に対してこういう風に台形とかになっているのではなくて、ちょっとこういびつなね形をしているんで、このレボタープに合った形をしているんで、他のメーカーさんのちょっとタープをね、使えないと思いますので、もちろんね、タープが大きすぎたり、もっとねタープが大きかったりすると、設置できないんで、まあ、結局タープとボールセットで買わなきゃいけないんじゃないかなというふうに思います。でボールはですね、180センチもしくは120センチに調節できるボールであればより軽いのだったり、でいいと思うんですけれども、今回は純正のものを使用しております。そうですね、他なんか注意点あるかな。いやでもね、
広いですね広い、素晴らしいですね本当に。ちょっとね久しぶりにこうワクワクするような感じの、テント、まあ、テントって言っていいのかな、この状態ではもうテントですねほぼですね。いやー広い、マジで広いですね本当に。こんなに、ちょっと寝てみましょうか僕が。はい、僕が入ってみるとこんな感じでございます。ちょっと今日ねコットとか持ってきてないんですよ。そうですね、まあ一人ここにいて、まあ二人目ここにいて、三人ぐらいだったら横になれるかなっていう感じですね。もちろんこちら側はガラ空きなんで、こんな感じでございます。いやーいいですね、広いマジで、なんかもう楽しいねほいところでいかがだったでしょうか。ユニフレームほいところでいかがだったでしょうか。ユニフレームから発売されたレボタープとレボボールの紹介でした。組み合わせて使うことでこんな感じになります。ってことですね、フリートークなんですけれども、ということですね、フリートークなんですけれども、動画内で説明した通り、このセットはですね、注意点がたくさんあります。まとめますと、まとめますと、このレボウォールは、このレボタープ専用の形になっているんで、他の会社さん、メーカーさんの、タープでは、使用できないと思います。動画内でお見せした通り、タープの形がいびつな形をしていて、その形に作られて、この壁、レボボールが作られてるんで、他の会社さんのやつでは使えないと思いますので、結局はレボタープも買わなきゃいけないかなと思います。2点目の注意点として、2点目の注意点は、ポールが最低でも、6本必要です。ポールが最低でも6本必要です。180センチのポールが2本と、120センチのポールが4本、最低でも必要です。今ね、さっきお見せした通り、屋根を作る場合は、もう2本、片方の屋根を作るのにもう2本、こちら側も作るのではもう2本、合計で10本、必要になってくるんですけど、まあ最低はね6本あれば、この形にはできるんで、180センチのポールが2本と、120センチのポールが4本、準備しなければなりません。180センチ、もしね、もしお持ちのポールが180センチ、まあ、プラマイ10センチとか、ポールの長さはプラマイ、ポールの長さはプラマイ10センチぐらいだったら多分大丈夫。ポールの長さはプラマイ10センチぐらいだったら多分大丈夫なんですけども、例えば、80センチしかできないポールだったりとか、まあ、2メーター10センチしかできないポールとか、そういうのがあったとしたら、この状態で作ることができないので、ポールの長さは180センチ、まあ、プラマイ10センチ、まあ、ポールの長さは180センチと120センチで、揃えてください。長ささえ揃えれば、これはユニフレームの純正のものである必要はありません。ペグの数なんですけれども、18本、ペグの数なんですけれども、タープを立てるのに8本必要です。ペグの数なんですけれども、最低限、タープを立てるのに8本必要です。そしてそのタープにこのレボウォールをつけるのにもう10本必要です。最低でもですね。もちろん屋根をつけたりする場合は、プラスマイナス、もちろん屋根を作る場合とかは、また、ペグが必要になってくると思うんですけれども、最低ですね、最低でもまあ18本。ペグは最低でも18本は必要です。
っていう感じですね、という感じでございます、という感じでございます、という感じでございます、総評としましては、このレボウォール、レボタープをですね1から揃える、ポール含めてね1から揃えるとなると多分5万円ぐらい必要なんですよね。確かそのぐらいしたと思います、このレボボールとレボタープ、そして、ポールとかペグとか全部揃えたとしたら、5万円ぐらい必要なんですよね。なんですけど、まあ、ポールとかは、今皆さん もしも、ポールとかは、もしお持ちのものがあれば、流用することができるので、まあ、6本ね、180センチが2本、120センチが4本、6本さえあれば最低限、組み立てることができるので、もしポールを持っているのであれば、めちゃくちゃいいのじゃないかなと思います。ほんでですね、最後にもう一点あるんですけれども、今僕が使用しているこのレボウォール、レボタープの色は、カーキ色になっております。このカーキ色は2020年限定の、色でございます、3月28日だったかなにですね、レボウォールだけの、違う色、まあ、普通色のやつが出てるんですけども、2020年以降はそれしか買えなくなると思うので、もしこの動画を見て気になったのであれば概要欄の方に購入先貼っているので、2020年ね、限定色、2020年、多分限定色やからね、そんなに生産数は多くないと思うんで、売り切れる前に、この色ね、カーキ色、キャンプっぽい色なんで、この色が欲しい方は本当に早めに、購入することをお勧めします。ということですね、今回はいろいろとね原稿とか準備してきたんですけれども、形がいびつすぎて、もうタープに壁を作るっていうあまりこう前例のない、商品だったので、こんな感じでちょっと喋りながら、解説していくしかなかったんですけれども、レボウォールが気になっている方にとって、少しでも参考になれば、幸いです。ということですね、ユニフレームのレボボール、そしてレボタープ、そしてレボボールとレボタープのセットになったこの2020年限定版の、購入先は、概要欄の方に貼っているんで、気になった方は早めにチェックしてください。ということで今回の動画はこれで終わります。ではまた。